エアコンの設置は児童生徒の熱中症対策や避難所となった際の環境改善などが目的で、78校あるすべての小中学校の体育館など87施設が対象です。空調設備の設計から施工、維持管理までを一括発注する PFI 方式を採用し、民間資金の活用や工期短縮などを図ります。市議会の承認が得られれば、今年度から事業者の公募を開始し、来年度から工事に着手。2029年度までの設置完了を目指す方針です。なお、9月補正予算案は、一般会計の総額が15億4300万円余りで、今年4月、市内二俣町の県道で発生した道路の陥没を受け、市が独自に調査した市道の危険箇所の補強経費として2500万円などが計上されています。